とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。アップデートが近づいてきましたね。アップデートでは、おそらくいくつかの修正が入るかと思います。ということで、今日は、現時点での最強装備のランキング、やっていきたいと思います。今日は、武器のランキング、5位から1位まで発表したいと思います。それでは行きましょう。それでは第5位です。第5位は闘志のしめぐですね。相変わらず強いです。でもそろそろランク外に行きそうな気配がありますね。他の武器がエンチャントとマッチしだしたので、これがねそろそろ終わるのかなっていう気配があります。でもまあ現時点ではまだ全然使っていける装備ですね。第5位は闘志のしめぐです。続いて第4位は星なき夜ですね。これが一番最近出てきた武器になるんじゃないかな。今はどうしてもちまちまダメージを与えるよりもでかい攻撃をドカンと与えた方が火ダメが少なくなるので、どうしてもねダメージがでかいやつがランキングに入る気がするんだよね。まあこれは使いやすいのですごくおすすめです。星なき夜第4位です。続いて第3位は覆われた怒りですね。理由は星なき夜と一緒。今はちまちま与えるよりも一発ドカンと与えた方が、火ダメが少なくなるんでいいです。で、さらに、これはね、毒ダメージが、やたら強い。これ普通にね、毒を与えるエンチャントじゃなくって、独自の毒ダメージとなっているので、毒フォーカスを入れたり、またね、攻撃的なエンチャントを入れることによって、毒ダメージが、ぐんと上がります。クリティカルが出た時とか、とんでもないダメージが出るもんね。なので、この覆われた怒り、かなり使えます。エンチャント次第だけどね、第3位、覆われた怒りです。さあ、それでは第2位行きましょう。第2位はスポンジストライカーですね。困った時はこれを装備しようっていう、そんな装備になります。どんなボスでも大概ワンパンで倒すことができるので、修正が来てもおかしくない装備かと思います。まあ、確かに、強いボスがね、一発で倒されるっていうのも、どうかと思うこともあるので、いたしかたないところなのかな。でもまあ、今のところ、第2位はこれだと思います。スポンジストライカーです。それでは、第1位行きましょう。第1位は、不滅のナイフですね。これは攻撃力も高くて、殴ってもよし。でも一番いい使い方っていうのは、カバンビルド。の武器じゃないでしょうか。流れ込む魂をつけていれば、ギュンギュン HP を回復することができます。他にもね流れ込む魂つくやつあるんだけども、不滅のナイフはソウルを2回復します。さらに球根スキルがついてるので HP 回復には一番向いてる武器だと思います。やっぱりね今現状カバンビルドがどうしても強くなってしまってるので、これは外せませんね。第1位は不滅のナイフです。はい、ということで今日は現環境で最強の武器ランキングトップ5やってみました。アップデートが来るとおそらく変わります。結構変わると思う。でも現状はこんな感じです。はい、ということでまたね弓とか防具のランキングもやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。